シンデレラ？シンデレラ！はい、お母様。お母様、何でしょう？何が何でしょうだい？部屋が汚れてるじゃないか！早く片付けるんだよ！ぐずぐずしないでさっさと親に。シンデレラの新しいお母さんはとても意地悪な人でした。シンデレラ？あ、はい、お姉様。この服洗っといてちょうだい。この靴磨いといてちょうだい。新しいお母さんが連れてきた二人のお姉さんもとても意地悪でした。どうして私を一人にしてしまったの？シンデレラのお父さんは遠くの町で亡くなってしまったのでした。こんにちは。いいわよ、私お洗濯もお掃除も嫌いじゃないから。まあ、お城のパーティーへ？はい、ぜひともおいでください。お城でパーティーですって？あら、わあ、すごいわすごいわ。お城からの招待状。王子様のお妃様を探すパーティーだよ。お妃様？王子様に気に入られるよう頑張るんだよお前たち。はーい、お母様。私おめかししちゃう。何気をかしら。あら、シンデレラ。お母様？お母様。これはシンデレラへの招待状だ。ありがとう、お母様。どうせ着ていくドレスもないんだから、あんたには必要ないわね。言っちゃダメ。あんたなんか家で縫い物でもしてればいいの。どうしても行きたいなら自分で踊る。あ、ハイカブリのシンデレラ。名前の通りハイカブリ。シンデレラとは灰で汚れた汚い娘という意味で、お姉さんたちがそう名付けたのでした。してるんだよ。部屋も片付けといてね。さあお母様、行きましょう行きましょう。そんなことないよ、シンデレラ。誰？どこにいるの？あらら、ちょっと待ってね。うわ！こんばんは、シンデレラ。ん？あんたたちじゃないわね。シンデレラはどこ？